平沼橋は横浜市西区に架かる新横浜通りのアーチ橋である。片平川と川の右岸に沿う JR 東海道本線、横須賀線、相鉄本線の線路を渡る。本校では1928年まで平沼橋と称していた元平沼橋についても述べる。左上の色が濃い部分が名前の由来になった平沼。 日本海軍水路量作成の海図より1859年の横浜港海港に際し、東海道と横浜港を結ぶ横浜道が作られ、初代の平沼橋は、新田間川を渡る新田間橋、石崎川を渡る石崎橋と共に架けられた。1928年には、片平川と線路を渡る新たな平沼橋が架けられ、それまでの橋は、 元平沼橋と呼ばれるようになった。平沼橋は1988年より、掛け替え工事に着手。工事は、電車の運行が終了した、深夜帯に行われ、約10年の歳月をかけて1997年4月に、完成した。元平沼橋の場所にあった本、沼橋右側の車は、移転前の水天宮平沼神社現在の元平沼橋は、 橋十28.1メートル、幅9メートルで2005年に掛け替えられた。以前は、元平沼橋を渡った先に JR と相鉄線の線路を渡る踏切があったが、ピーク時には、遮断時間が1時間のうち59分ほどに上る平数の踏切であり、平沼橋掛け替えに合わせ歩行者用エレベーターが整備されたことから2004年11月1日に、 踏切は廃止された。右岸は、平沼一丁目、左岸上流側は、丘の一丁目、道下流側は、南幸い二丁目となる。横浜駅に近く、昼夜を問わず、交通量は多い。橋の北側の南幸い地区は、飲食店や商業施設などが立ち並ぶ、繁華街である。相鉄本線には、元橋の名を冠した平沼橋駅があるが、改札口は、 元橋の反対にあたる西側にあり、片平川を渡る橋としては、平岡橋が近い。平岡橋から、元平沼橋、平沼橋相鉄ジョイナスムービル連絡橋、幸い川合流部。ありがとうございます。